ワイパラジオ。ワイパラジオ始まります。はい、行きます。はい、乾杯。はい。はい。はい、皆さんこんにちは。ワイパーラジオ、第1回目となります。パーソナリティの鈴木です。第1回目は中村です。はい、はい、そして、はい、ゲストに中村さんをお迎えして、今回ですね第1回お送りしたいと思います。案の定やね、ゲストじゃないよねもう、まあ、おそらくゲスト感ない、はい、レギュラーゲストになりそう、はい、いや今日はしかもこれなんとですね寒い中外で公園で今撮影じゃないね収録をしております。これ多分ちょっとカラスの音とか風の音とか入ってるんですけど実はあの第1回目にしていきなり野外収録をしておりますっていうのもですねあの実は、はい今回ですねあの実は本日はですねあの土曜日なんですけど、中村さんの、新居の動画っていうのが多分先日上がったかと思うんですけどそれのちょっと撮影が終わってですねラジオもついでに撮っちゃいましょうって話だったんですけどなんと中村さんが新居のマスターキーをちょっと預かるのを嫁から忘れてしまいまして、まあ、忘れてるというかちょっと自分が伝達できてなかったんで仕方ないんですけど家に入れないというトラブルなので今回新居の画像動画はなしで動画も撮影してこのままラジオもなんと外でやってしまうというね、はい、まあちょっとあのせっかくですねあの一日こうマイクやらパソコンやらそう機材をですねちょっと持ってきたんでこれでちょっと撮らないで帰るのはちょっとあれだろうということで無念ということなのでもう強行突破でこの今何時ぐらいだ、ね、夕方過ぎなんですけどねもう結構日も落ちて寒くなってきた公園で40前後の親父2人がこれ実は今ねお休みなんで、はい、缶ビール片手に酎ハイですけど1個、はい、そうそう乾杯をしてスタートしたっていう緩いスタートでございますこれはい、まあ、ということでですね、まあ、こんな感じでおそらく、ワイパーラジオ、今後も続けていく予定ではあるんですけど、はいまあ、あの特に、内容テーマっていうのは、決めずにですね、まあ、あの思い思いのフリースタイルでこうトークをちょっと進めていこうかなという感じで、はい、ということで、まあ、まあといっても何もないっていうのはあれなんで、まあ、どうしましょうかね、まあ、ちょっと年末ですけどこうどうですか年末の過ごし方とかっていうのは何かご予定はございますか、うんまあ、こういったコロナ禍ですね遠出もできないから多分ゆっくり実家で嫁と自分の実家互いに行ってゆっくりするんじゃないですか、はいまあ、僕もそうですね、まあ本当うん、どっか飲みに行く予定とかも特にないのでもうそうですね正月に実家にちょろっと顔出すぐらいですか ね、 いいよねこれだけどこのラジオは新年かなそれとも年内かなどっちだろうねまあちょっとこれはなるべく収録次第すぐに上げれるようにあじゃあ皆さんも今から年末年始の予定考えるんでしょうけど、はいまあ、実家にまあ人によってはね実家に帰れないという人もいるでしょうから東京から、地方にっていう人の場合は多分言われるんじゃないですか、はい、このご時世そうだからまあ結局まあ多分おそらくまあお盆とかの夏休みとかもなかなか出かけなかった人多いと思うんですけどもそんな感じになるのかなといった感じですかねいや本当その年末年始の予定を振り返るというよりはこう2020年はマジまあ稀に見る1年だった気がするな、はい、なかなかいろいろな形でも過去にも残るような1年になりましたけどだってもうこのなんだろう教科書に載るレベルの出来事が起きてしまってるよねこれおそらく、うんまあ、世界的に見てもですね、うん、コロナというこのまさかここまでになるとはと思ってた、はい、最初中国の方でっていう話を聞いた時には、はい、ちょっと他人事だったけどこんなにも身近に感じるとは、はいうんそうちょうどあの私あれだったんですよ中国アメリカ出張アメリカ出張に行っててでちょうど向こうに滞在してて3日目かそんぐらいだったかなちょうどあの武漢の方であのそういうちょっとロックダウンとかだったかなそういうような話になってで確かこれ帰りの飛行機でもこれ日本に入国できないんじゃないかなみたいな話だったんですよまあ、結局何もなく特に終わったんですけど、まあ、結構本当その一番最初の出始めた時だったんであれからもうすぐ1年経とうとしてますけどあれを境に海外出張だったりとか、まあ、自分はその展示会で年に 2,3 回はね、うん、東京だったりいろんなとこ行ってたんだけど今年はもうゼロだったもんねやっぱり、はい、そうですねだからなかなか、まあ、その分逆にそうやってリモートのなんていうか商談とか展示会とかっていうのもいろいろやってみたりとかしてですね、まあ、新しいこう気づきというかまあ案外そうリモートでもなんとかなるんだなっていうような発見もあったりとかしつつ、ね、いろんな業界の職種の皆さんいるんでしょうけどやっぱ出張ということに対して今までよりシビアにというかねナーバスになってなかなか行けない行くことができないってことが増えてると思うけどね、うん、
まあ、それこそ多分あの関東方面東京の方とかだったらもうリモートワークが前提になってるような方とかも多いと思うから、まあ、自分たち福岡なんでその東京大阪に比べると少しはですねまだいい部分もあるんでしょうけど、まあ、どうなんだろうねこれ。あとはちょっと商材がやっぱ物理的にこうどうしてもこう人の手がかからないと発送とかもできないからですね、まあ、うちの場合は基本出社はしてるんですけど、まあ、それでもあの結構ピークだった頃とかはもう公共機関の使用を禁止したりとかして、まあ、そういう措置を取ったりして、まあ、なるべくですねあの、まあ、その感染が広がらないような対応っていうのはちょっとしてましたけど。そうね、うん、いやだから本当それこそそうだよ。これ今缶ビール片手にしてますけど飲食店の人たちが一番大変だったみたいで、やっぱりただやっぱだからそう思うの、最近あの缶ビールが売り上げを伸ばしましたとか過去一番売れてますとか、 あれはいいか悪いかやっぱ居酒屋で飲まないからみんな家飲みするよねってなってやっぱその分缶ビールとかコンビニでお酒が売れてるんだろうなと思う、うん、まあ、そういう需要はあるかもしれないです ね、あのなんだろう、まあ、自分たちに関わる話で言えば結構やっぱネットショップでの売り上げとかもすごいやっぱ伸びたっていうふうに言われてますし、はい、うん、 ね、その店舗メインだったあのブランドさんとかも結構そういう EC とかに力を入れ始めたっていうきっかけになったとかっていうふうに言われてますしね。そうなんですよ。だからワイパーご存知かもしれないですけど、自分たちはですね楽天ヤフーショッピング自社とアマゾンもたくさんネットショッピングオンラインの方に力を注いでたのであれなんですけど、これを機にっていうネットショッピングの大事さを痛感した全国のセレクトショップのオーナーさんだったりとか洋服屋さんの人が増えたんで、これを機にネットショッピングを始めますみたいな洋服屋さんが増えたんですよね。うんですね。まあなんか、まあ、ちょっと暗い話もあれなんですけど、うん、まあ、そのコロナ、まあ、来年のオリンピックとかもあるからですね、まあ、なんかちょっと見通しは立ってないですけど、これからちょっと解決に向けてよりいい方向に行ってくれるといいなと思ってます、うん、もうちょっとスケールの大きな話にしてしまってるねじじい2人が今公園で話すような話じゃねえぞこれこんなスケールの大きな話俺らがしたところで何の長い策も出ないけど、はい、まあまあだけどそう今年1年振り返るとってなるとみんなそうでしょう多分、うんですね、こんな予定じゃなかったよ元旦で今年1年って考えた時に、はい、まあただこれ1個そういう車の中でもう散々今日あれなんですよね、行き1時間半の予定が3時間かかってニュースタイルに到着、はいはい、で車中でずっと鈴木と喋って帰りも1時間半ぐらいか、はい、もう2人で散々話したからちょっと何話すってなったらもういろいろ話すぎて分かんないけど、はい、何があった、そうほら去年はこれ YouTube ですよ、だからあなるほど今年1年振り返るとやっぱ、はい、去年の12月にお店の入り口で、はい、YouTube 始めましたって撮ったの懐かしくない？いや懐かしいですね。あの時はちゃんと台本もバシッと用意してさ、はい、この通りやろうって言って結構撮影に時間かかったもんね、はい、あの1回目。そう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 。まあなんかそこからまあやっぱだいぶ回を重ねるごとに少しこなれてきて、はい、でまあ、ね、僕も途中の方から顔出しして参加するようにはなったんですけど。そうこれこの間も言いましたけど。ロイヤルネイビーカーゴパンツスラントと前期の時に初めて鈴木がハットかぶって、はい、もう出演をしたというあれを境になんと一人でもう今は商品レビューも行えるというこの飛躍的進歩びっくりした、うん、まあ手っ取り早いですからね。いやいいよね。そうそう大体あのそうやっぱ自分でネタを考えてでそれをちょっとあの誰かにお願いしてそれを喋ってもらってっていう風にしてたんですけど、まあ、だったらもう自分でやってしまった方が早いかなっていう、ね、まあ確かにそれはそうだよ、はい、自分が伝えたいことを撮る動画が一番こう、はい、行動力腰はフットワークは軽くなるね、まあ、おかげさまでですねチャンネル登録も結構あの伸びてきて、まあ、今日の段階では、9000何百人とかだったんで、まあ、やっともうすぐ1万人の大台が見えてきたかなと、ね、これ YouTube 始めるときに鈴木となんかいろいろ話して1万人年内行けたらいいですねって言ってて、まあギリギリ、はい、まあ一つの目安だからそれが多い悪いであんま関係ないんでしょうけど、はい、まあでもすごいこれでまあ結構あの動画楽しみにしてますとかっていうような声もたくさんいただけたようでですね、すごいやってよかったなとは思ってます。そうワイパーで見ると今年1年この YouTube っていうのの確立は新しい一面だったな、うん、なんかまあ結構そうですね、今年あったワイパーのコンテンツの中ではベスト3には入るんじゃないかな。入るよね、うん、面白いわ、はい、ところで今飲んでるのは何でしょうか。これは札幌のレモンサワー2020です。レモンサワーレーサー、
レモンサワー飲むんですか？飲む飲む、はい、あの缶ビールとかが、まあ、家で飲むなら缶ビール、レモンサワー、最近ハイボール飲まなくなった。あ、そう、お酒の話しようって言ってね、はい、そう、これお酒の話、まあ、福岡にいる自分たちだからお酒強いし好きだろうって思う人多いと思うんですけど、はい、まあ、実際俺は大好きです結構飲める、はい、飲んでしまう。むしろ鈴木も好きよね。はい、私も大好きです。これやっぱけどお酒の趣味ってなんか分かれてさ、はい、俺はその今はビールからのハイボール、はい、うん、そう、外で飲むならそれかな、家ならビールからのレモンサワー、はい、レモンチューハイみたいな感じ、はい、そのレモンサワーって自分で作るんですか？いやいやいや、こういうあるじゃん、あ、このサワー系、はいはい、鈴木は？僕はですね、まあ、あのアメリカの動画でもちょっと話したんですけど、とにかくビール、まあ、特にクラフトビールが大好きなんですよ、うん、あ、そうか、こだわり強めなんだで、まあ、あの福岡にもちょっとビアバーいくつかあるんですけど、まあ、あの最近はなかなか行けてはいないんですけど、ね、あのボトルショップとかああいう酒屋さん、そういうクラフトビールを中心に扱った酒屋さんでですね、うん、結構珍しい銘柄を見つけては買って飲んでっていうのを結構しています。あ、じゃあ世界のビールみたいなのも好きなんだ。まあ、そうですね。で、特にあの、まあ、最近結構多いと思うんですけど、そのクラフトビールっていう言われる、うん、あのなんていうか結構インディペンデントというか、その小規模でやってるようなあのビール、あの、うん、いろんなさまざまなあのスタイルあるビールなんですけど、まあ、そういったものをですね飲んで、味を比べて。それすごいよね、うん、俺そういうのあんまりしきれない。なんか気に入り、はい、お気に入りが見つかるともうずっとそれいっちゃって、はい、飽きたら次に行くみたいな、はい、そういうイメージだけど、鈴木は常に新しいものにチャレンジできるっていうのは、まあ、それはすごいなと思う。そうですね、結構クラフトビールって味一つとってもすごいあのバリエーションが豊富なんで、まあ、だからその全く同じビールとは思えないぐらいやっぱ味が違ったりとかするからですね。それだけどね、純粋にさ、これじゃあ今日これ飲みました、これめっちゃ美味しかったってなって、はい、じゃあ次その美味しいのをあえて避けて新しい味にチャレンジするってこと、はい、ですね。まあ、もちろんその中でもこう自分の中の殿堂入り的なのはいくつかあるんですけど、でも基本、まあ、あのクラフトビールってやっぱ決して安いものではないんで、まあ、結構ここぞという時のご褒美として何本か買ってちょっとずつ飲んでって感じですね。そのやっぱ新しいものへのチャレンジがね、飲食店とか自分も飲みに行こうってなったら、なかなか最近新規をあんまり開拓しない、うん、もうなんか新規行ってがっかりすることがあると残念すぎてさ、はいはい、うわ最悪だと思って。じゃあもうやっぱ行き慣れたところに、もう硬いよねみたいなところ、なんかもう新規ならもう間違いなくもうレビュー高くて、もう予約しないと絶対入れませんみたいなところだったら全然行くけど、そうじゃなくて多分ガラガラでいつでも入れそうなところちょっと行ってみようかってなって、最近あんまり当たりがないから、はい、これもちょっと新規はやめとこうと。年を取るとなおさらそうなってきたかな。なるほど。鈴木チャレンジする？僕はむしろチャレンジしまくってますね。外で外食でもですね。基本的に、まあ、結構あの直感で、あ、ここ気になる、あっていうようなのが多いです。マジで？でむしろ、いや、うん、なんか一回行ったところをもう一回行くより、なんかいろんな味試したいじゃないですか。けどそのランチとかって分かるけど、そのがっつりお酒飲もうと思って夜ご飯食べに行くってなったら、なんかもう1個目2品目ぐらいでまず、あんまりまずいって言ったらあれだけど、あんま美味しくなくなってスピードも遅くてみたいになったら、もうちょっともう早く出たいなと思い出すね早く2軒目行こうみたいな、もうないわって。まあでも結構もし飲みに行くって言っても、あの結構つまみ食いでパパって食って刺さって出て次みたいなのが多いんで、個人的には。はしご酒タイプだ。そうですね。なんであの、まあ、ちょっと違うかなって思ったらもうすぐに出ますし、まあ、確かに俺もすぐ出ることは出るけど、それでもなんかこう年取ってきたからかな、はい、すごい気になるよね、そのなんだろう、スピードだったりとか対応とか、はい、めんどくさいかな俺、まあ、なんかそういうのがつい目がいっちゃうみたいな。いや、もともと飲食店もやってたんで、過去 その職歴の中で、はいはい、だからそういうのも気になってしまう。あ、でもそれは結構あるあるかもですね。だけね、配膳とかの仕事してるとすごいやっぱサーブとか、俺だけそのカウンター越しとかで大将が切れまくって、はい、新人のアルバイトの子がめっちゃ怒られても、アルバイトの子がもうテンパって回ってないみたいな状況を見ると、もうそっちに気がいってしまって、ご飯じゃなくて、そう、あれそれよくありますけど、それ嫌っすよね。いや、俺だけね、おもちゃもう人前で怒るなよ、うん、俺らが今目の前にいるんだから、
目の前でお前なんだよみたいな感じで怒って大将が雰囲気悪くなるみたいな、はいはい、そこに気遣いながら食べる俺みたいな、はい、いやおかしいやろみたいな結局それは あれですよねお客様のそうそうだから大きな目で見ると大将はそんなもう自分の機嫌まあまあアルバイトかなんかしたのかもしれないけど、はい、そこはやっぱお客さん目の前にいるから気持ちよくご飯食べさせてよと思うけど、うん、そういうのを見てしまうとそこの人間模様に俺は目がいってしまうから、はい、なんかあ頑張れ頑張れ負けるなとかまあね、ついちょっと そっちのことが気になっちゃいますよ、ね、そうそう逆に回ってない店でもそう、まあ、もうこれ全然回ってない、はい、めちゃくちゃ満席で、はい、でもういろんなトラブル起きてるみたいになってしまうともうそこに目がいってしまってちょっとご飯に集中できなくあもしくはちょっと注文今するのをやめてあげようかなみたいなちょっと今この追加オーダーきついだろうなとかそれでもお客さんが遠慮しちゃってるのってダメですよねいやけどあると思うこういうのって多分自分だけじゃない気がするけどな、うん、あるよね飲食店あるある、はいまあ、ちょっと自分たちもそうならないように気をつけないといけないですね。ワイパーで、はい、ワイパーの1階のお店でないでしょそれ、はい、まあという感じで、どうでしょうあのめちゃくちゃ強引に切ったねいやいやごめんなさいちょっとあのずっと缶ビール手に持って めちゃ目が手が冷たいいやいや目が冷たい目が冷たい口が回らない初めて聞いたよ口が回らない目が冷たい、はい、口も回らないし、はい、目が冷たい、はい、いや俺手袋してるよ、ね、偶然にもちゃんとバッグに備えがいい。うん、まあ他に気になること、最近気になることといえば、あれですね、紅白にあのさだまさしさんが出演されると。ああ、けどそれこそ紅白問題もあるけど、はい、紅白見る？僕はですね、あの今年じゃないや、去年か、去年の年末はたまたまなんかまあ紅白をペラって見てたら。他のチャンネル一切見ずに最初から最後までずっと紅白を見てしまったっていう、まあそれ奇跡俺からしたらすごいんだけど初めてなんですけど去年だけはすごい見ましたねなんかあんま視聴率良くなかったらしいんですけどやっぱ最近はやっぱ、まあ、まあ分かんないけどガキつかで CM に入ったらその時だけちょっと紅白見て、はい、あ偶然知ってる人とかなんか今をときめく人だなと思ったら手が止まってそれを見てしまうみたいな感じでなんかもうつまみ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 あいやガキ使う派がね、うんまあ、大勢だと思う多いと思いますけど、ね、昔はねあの K-1 とかプライドとか格闘技のね、はいはい、今ダイナマイトの何なんだろう、はい、なんかやってるよねだけどやってますねそう分かれるよね、うん、あれもあれだけどテレビが1台しかない家とかやったら絶対喧嘩になるパターンよねお父さんは、うん、そうガキ使とかプライド、はい、いや大体多分格闘技みたいってなるけど絶対みんなは格闘技じゃない、はい、ガキ使だ、はい、いや紅白だみたいになるあるあるやん、ねはいそうだから、まあ、あの話戻しますけどあの戻すんかいその話すればよかったよなんで、まあ、そのさだまさしさんがですね出るんで、まあ、それにちょっと一人テンションが上がっていたというさだまさし好きなんや、まあ、結構好きなんですさだまさしさんね、はい、ごめんなさいなんかそう好きそうやねなんかお前将来ちょっとさだまさしみたいなそのルックスとか風貌的になりそうじゃない本当ですか、ねまあ、それ光栄ですねあそうですねそうラジオで忘れたけどやっぱ鈴木は YouTube でもみんなに褒められる声がいいと鈴木さん声がいいっていう声が YouTube のコメント見てたら目立つよねああまあでもすごいそれはあの励みになりましたっていうか励みになるあのなんていうかあのぶっちゃけもう自分の声がもうコンプレックスって仕方がなかったんですよ昔からそうこれ行きの車の中でそう鈴木話して意外だなと思って鈴木の何がいいってやっぱ声でしょと思っていやもうそのよく言われるのもまたまたそんなこと言ってからっていうのでいやいやもう声だけは間違いなく太鼓判ですよそれ以外はどうなのって話でしょうけどいやそれ以外もたくさんあるけどねそうそうそうやっぱ何がいいって声がいい、はい、そうだから最初にあのやっぱ YouTube を撮って編集をしてるときにまず最初にこう YouTuber になるためのこうなんていうかハードルっていうか関門として自分の声とか見た目を受け入れるっていうことだと思うんですよねそれすごいよねそれ言われて今日車の中で思ったけどそんな自分全然考えてなかったし、はいまあ、いつも通りというか普通通り喋ってやればいいなとか思ってたけど、はい、鈴木結構考えてやってたんだなと思って感心しました、はい、いやですね、いやだから本当もう最初の頃はもう自分の声を聞くだけで耐えれないってぐらい結構嫌だったんですよいやいやいやもう YouTube のコメントに鈴木さんの声が良すぎるんで今度映画の吹き替えをしてくださいっていうコメントがあって俺はちょっともうそれに対してはちょっと笑ってしまったけどそれはどういう意味全員一人何役もして鈴木が全部一人の声でやるってことそれとも一人の主役の声が鈴木ってことどっちのリクエストですかって思って爆笑した
面白い。そうそう、まあだからまあそういうような、まあ、あの声に関することを結構言われてですね、なんかあ初めてあ自分の声はそうなのかなって少しだけ自信が持てました。いやいや前からだって面接してその入社した時も鈴木は声がいいよねって声だけなら福山雅治にも負けてないよねみたいないじりをよくしてたね最初ね。でモノマネしてもらったもんね。ちょっと久しぶりにやってみようよ。一つ屋根の下の福山雅治ちょっとやってみて。あんちゃん、あんちゃんちょうだい。あんちゃん。すいません、ごめんなさい、身内だけ楽しんでるかもしれないですけど、はい、今公園の真っ暗な中で2人で缶ビールっていうか持って鈴木にモノマネさせて喜ぶっていうこのシュールすぎるこの模様、はい、もう今人上がってきたら多分ビビり上がるよこれ人。え、何変な人が喋りながらお酒飲んで笑ってるみたいな。公園の隅っこのベンチ、警察に通報されるかもしれないこれ今、はい、やばい人います2人っつって、はい、それぐらいの今シチュエーションなんですよこれ実は、はい、そうです、楽しく喋ってますけど、はい、まあ、っていう感じでですね、そのまあ YouTube の編集を経てもう切り方めちゃくちゃ強引やろすいません、ちょっとあの結構普段から YouTube とかの撮影でもやっぱこう場を回さなきゃっていうことで結構塩対応になっちゃうことがよく回し役みたいなそのいやいや、まあその撮影してるからその台本通りに進めてくださいって言ってこう、けど今日台本なんもないじゃん、まあね、ノープランでしょ、今日はフリースタイルなんだろ、フリースタイルで喋ってくださいって言って、はい、まあ、ということでですよ、そういうような、まあ、実はですね、あの YouTube の編集もちょっと自分一人で今やってるような状況でして、まあ、そこでですねもう嫌というほどあの声とかを聞いていたらですね、やっぱり それをやっぱ何遍も聞いてると自分の声に慣れちゃうんですよね、うん、まあ、それによってあ自分の声別にそんな違和感ないなっていうふうに感じられたので、まあ、そういった意味でもですね、なんか YouTube を始めて、まあ、コンプレックスをですね克服できたなっていうのは、まあ、一つ収穫としてよかったかなと思います。すごいね、そんなちょっとスケール大きな話ね YouTube で。いやでも、まあ、何よりはね、そうでもあるじゃないですか、やっぱ自分のコンプレックスとか、例えば何かありますか。いやお前それ俺に言わせるお前ちょっとお前今ちょっともう笑いながら言ったけど、お前そんなの俺に何って言われたら俺はもうチビだから、はい、それはもう身長が低いことがコンプレックスだけど、はい、まあけどもう40にもなってチビをコンプレックスって思うことはないよね、うん、だってそのまあ言うたらやっぱ昔からあんまり身長はいやいや、そうちょっと一生懸命オブラートに言おうとするな。いやそのなんていうか、その子供の頃から、いや昔から小学校の時からもう最前線よ、よく言えば最前線よ俺は、はい、最前列を守ってたよ、はい、トップポジションにおる、はい、大体はちっちゃいから、けどまあちっちゃいからこういう性格にもなってこういうキャラクターになったんだろうなと思って。え、じゃあ逆にそのいつから、逆にそのそれがすごい嫌だなって思ってたこととかもあった。いや もちろん小学校の時とかはちっちゃい件、まあちっちゃい件嫌だなはないけど、はい、あまあそれこそね成長期が来たら伸びるみたいなみんな言ってたから、はい、でみんなには来る件、おお俺にはいつ来るかなみたいな俺も成長期が来たら多分一気に伸びるんだろうなと思ったら来ない成長期なし俺の身長成長期知らずですよこれ、どういうことこれってなって、もうだって今160でしょ、はい、だからまあ今ねこの身長低いことに対しては何もないけど、はい、まあだって鈴木身長何センチ、ギリギリ170センチあります。あじゃあお前ギリ160の俺とギリ170の鈴木だよそうですね、2人とももうサイズで言ったら細い方だけど、はい、これ多分身長が高いとまたその性格とか考え方とかキャラクターも変わったんだろうなと思うな。でもそれはあるかもしれないですね、うん、ちっちゃいからもう俺には身長がないから違う何かで取り柄を出すしかないみたいな頑張り何クソ魂がどっかであるような気がする、うん、それは仕事でも、はい、仕事に身長は関係ないかもしれないけど、はい、なんだろうな、それこそアパレルしてるから、うん、その洋服をおしゃれに着こなしたい、かっこよく可愛く着こなしたいって思うじゃん、はい、思うじゃんやばいめっちゃ標準語まあでもそのそう、そういう時に身長ってやっぱ大きなハンデになる、はい、けどそれをうまくもう武器に変えるしかないから、自分に似合うスタイルっていうのは、はい、その身長が170、175でどんなとこにもいけるオールマイティーの人よりはいろいろ試行錯誤して考えたかもしれない。ああ自分に似合うっていうのが大体分かってくるし、はい、ああこれは自分はいけない、これはいけるかもみたいな線引きは普通の人っていう大きい人よりはあるかもな。ああでもやっぱりあの YouTube とかでも中村さんの身長だったりとかがすごい参考になりますっていうような声とかもあるから、まあ、そういった意味でもその自分の身長っていうのを理解した上でそれで提案できるっていうような、まあ、逆にその逆手に取ったそれを武器にしたっていうようなことになるんですか。そうそう、だから言ってるじゃん、全国のチビの皆様、まあ、チビの皆様ってなんか敬語とディスが混ざったような感じで申し訳ないですけど、身長が低いなって自覚のある方は中村の
まあ、着用動画だったりとかファッションコーデみたいなのを参考にしていただくと少しは役に立つのかなと思いますけどね、うん、ですね、やっぱり。そうそう、まあ、しかもなんていうかこうちょうど松坂世代、今年40の松坂世代ですよ。広末涼子、妻夫木聡、はい、いますよ、優香、はい、まあ、そんな感じでですね、やっぱりそのすごい年齢的にも、あ、ファッションなんかあの着たいな、おしゃれにしたいなとかっていうようなニーズとかにもすごいマッチしてるのかなと思います。まあいいよね、やっぱ小中大っていた方がいいと思う、はい、その一個の YouTube っていうかお店にもさ、ちっちゃい人、普通の人、大きい人みたいな、はい、そうするとやっぱね、いろんな人の要望に応えれるから。そうですね、うん、うちにはいるもんね、それって小中大が、はい、俺が小で中が誰なの、鈴木中になる。まあ日本人の平均がだいたい170前後って言われてるんで、あ、身長170前後なんだ。そうそうそう、意外と低いね、ほぼほぼ平均的な。あ、鈴木平均的なの、はい、でまあ175以上あればって感じ、まあ身長高い方じゃないですか。じゃあうちで言う大、まあけど番長は74。ああ、微妙やね。まあ安武先輩とかですね。まあそうかそうか、うん、そうそう、安武先輩はもう10キロ痩せたらしいですよ。チャリブのおかげでやろ。チャリブのおかげで。そうやん、はい、そうだから、あの次のゲストをこれあのラジオの最後に中村さんから指名してもらおうと思うんですけど。うわ、なんか流れ的に安武って言いたいけど、もうあいつもう喋りめちゃくちゃ下手くそだから下手くそじゃないですけど、あいつやっぱ知ってるかもしれないですけど、動画でももう独特の前がね、やっぱねシュールなあの感じが、だからそうなんだけど、みたいな、やっぱすごいな、あの安武独自のスタイル、オリジナル、唯一。でも逆にそのゆったりとしたテンポがいいからか、ラジオにはいいの、まあラジオでもいいですし、あの結構ですね、接客とかしててもあの人と の, あの距離の縮め方っていうのはすごい上手いんですよ。安武ね、はい、それは分かる。なんかこう変に気使ってないなっていうのは分かるから、うん、ありのままの姿で来てもらってるなみたいな逆になんかお客さんもなんかちょっと気負わず軽く接せられるというか、そうそうそう、フリーダイヤルのコールセンターのもう変にこうこなれた感の綺麗な感じの対応されるよりは、安武みたいに下手くそだけど真心こもってますみたいな方がやっぱ距離感はある意味縮まるかもね、うん、安武面白いもんね、あいつ、はい、そうそうそう、安武面白いんですよ。ただ本当あの自転車始めてからなんていうか結構メンタルの面でもすごいなんか変わってきたなっていうのはやっぱ感じますね。いやだから本当なんかなんだろうな、若い時に想像してた30、40とかに比べるとやっぱり40代、50代になっても何かしら新しいことをやり続けないとダメだろうなっていうのは痛感するっすよね、うん、そうですね、なんかいろんなことにやっぱ挑戦したいなっていう気持ちはやっぱしたいなっていうか、できてることが素晴らしいと思う、そうやって、はい、うん、無理くりじゃなくてね、はい。まあ、じゃあそういった意味でもやっぱ中村さんはここ数年はやっぱマラソン、いや俺はもうフルマラソン今4回、はい、5回目、うん、5回4回か、はい、そうだけね。ただ今年はやっぱそれもそうですよ、一般のランナーの皆さんは痛感してるでしょうけど、マラソン大会がもう当然のように中止になってるから、まあですね、うん、これってやっぱそこにエントリーして当選したことをモチベーションに日々のランを頑張る人もいて、自分もそうなんですけどね、はい、それがないことによってやっぱちょっとこう怠けてしまう。うん、分かります。僕も今年あの、まあ、結構去年まではですね、ロードバイクをすごいあのトレーニングしてて、レースとかにもバリバリ入れてたんですけど、まあ、今年は結構いつも目標にしてた大会が中止になっちゃって、うん、まあ、それからあんまり自転車、まあ、結構今年忙しかったっていうのもあるんですけど、うん、まあ、自転車であんま練習しなくなっちゃったんですけど、まあ、最近安武さんが乗りたいっていうから一緒に乗ってて、まあ、それでまた最近始めてるって感じですね。いやそうよね、見よって、あ、いいなと、安武とか特にいいなと思う、あの もう中年太りしてね、まあ一時期見にくい感じになっとったけど、最近ちょっとシュッとしてる。そうそう、今だから明らかに痩せてますもんね。そう、でも通勤の時からそのスタイルだから、ね、そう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 、すごいよ、ね、ちゃんとめちゃくちゃ遠いんですけど自転車で来てるんですよ。そう、ヘルメットをかぶって、ね、うん、サイクリストしてます、うん、素晴らしいよ。やっぱ40、50になって自分磨きとか新しい趣味で何か喜びを楽しみを見出せるっていうのは素晴らしいことだと。そうですね、やっぱ夢中になれるってすごいよね。はい、それはすごい思います。これ思うよ、やっぱ、うん、仕事でもそうだけど、まあどうなんだろうな、聞いてる皆さんがどうか分かんないですけど、やっぱワイパーのメンバーってみんな好きなことをやってる人がベースにあるっていう、はい、まあ自分だったら洋服が好きだからとか、はい、その接客が好きだからとかのがあってワイパーで働いてるんですけど、やっぱ夢中になれるっていうのが一番最強だなと思うんですよね。やらされ仕事にもなんないし、自分で率先してやれるんで、うん、そういう面で言ったら、まあ、鈴木はそうだね、 YouTube 大好き、動画撮影大好きだもんね。そう、あのそう結構もともと遡るとやっぱりもうなんだろうな、
まあ、僕もともと中学ぐらいの時からアパレル業界で働くぞっていうような気持ちで固まってたんで、うん、もうそこから特に迷いなく行ったんですけど、うん、まあ、でもただそれと同時に一個もう一個したいなって思ってた仕事が映像関係だったんですよ、うん、そうね、それは面接の時も言ってたもん、 それしてた動画のチャリンコの撮影してたのね、チャリのね、そうなんです、そう、だからそういう意味でも結構社会人になってからも趣味で映像とかは撮ってはいたんですけど、まあ、そこから特にそれのスキルを発揮する機会もなかったんですけど、まあ、それがたまたま去年から、ね、去年っていうか、やってみよう、やってみようというか、まあ、やらないとね、やりたいよねって前々から言ってたけど、なかなかちょっとタイミングと踏ん切りがつかなかったけど、なんか去年一気にできたよね、それが、うん、そうですね、まあ、なんかだから最初はやっぱりあれでしたよ、その何だったかな、YouTube をやりたいんですよ。YouTube って言えた今。お前今寒くなりすぎてちょっと口が回らなくなってきた。YouTube。そう、いや、そのちょっと YouTube チャンネルをやりたいんですっていうような言った時に、なんだろうな、結構最初のみんなのリアクションって多分みんなピンときてなかった気がするんですよ。まあしかも出るのが大変っていうイメージがそのね、ちゃんとしないといけないとか、できる言わないと、その演者としてのその億劫感がやっぱ。最初は出るでしょ、おそらく恥ずかしいとかいろいろあるから、はい、まあ、そういう面で言うと俺はそういうの気にしなくてやれる方だったから、何も気にせずやれたっていう、そこはもう無条件でじゃあ誰がやるっつって中村さんでしょう。そうそうそう、ワイパーって実はあれなんですよ、そう、自分と鈴木がよう YouTube に出てるからあれですけど、本当はもっといろんなメンバーたくさんいて、各店長とかいろんな人いるんですよ、うん、ただその人前に出たりとかそういうことが好きか嫌いかで言うと中村が一番好きだったっていう。ね、まあ目立ちたがる。おい。じゃあ2本目の開きました。2本目いきました、はい。2本目もレモンチューハイ。レモンサワー。サッポロの、はい、これ美味しいんだよね。そうそう、だからそうなんですよね。だけどそこからほら鈴木も出始めて、今横木も、はい、まあ、番長なんで、ね、そしてもうリナ、はい、植えてるから。そう、楽しいよね。うん、いいよ。リナ氏はすごい人気ですね。リナ氏。リナ氏。リナと氏の相性抜群に悪いけどね。リナ氏。そう、リナウジは。ルナ氏みたいな。そうそう。最近そう、彼女はインスタ始めたんで、まだチェックされてない方はぜひ見てみてください。いや、もうアイドルかと思うよ。もう どこのモデルさんかと思うようなインスタのアカウントであれ、はい。まあまあ何よりですけど。はい、まあ、うち結構男性のお客さんが多いんでですね、女性でもこういったミリタリーの着こなしできますよっていうような提案をちょっとしたいんです。これめちゃくちゃ今寒い風が吹いたり、そう、音入ったんじゃないの？いや、今そう寒ってなったよね。はい、自分の方ヘッドホンつけて収録してるんで、めちゃめちゃ風音拾ってます。いや、今めちゃくちゃ寒い風吹いてきたっすよ、はい、鈴木のそのなんか締めっぽい言葉のタイミングで、はい、いや、あるっすよね、はい、いや、まあまあ、このラジオ聞いてる人たちは多分一部の熱狂的なうちのチャンネルのファンの方だと信じてて喋ってますけど、はい、適当にフリートークでね、これ何のテーマもなく今喋ってますよ。そう、需要あるのかなっていうのはやっぱすごい心配になりますけど、ながら聞きでしょ、こんなんもう仕事しながらの。そうそう、これを真剣にもう手を止めて聞いてもらうようなお話じゃないので。そうそうそう、まあ、っていうぐらいのレベルの話しかしてませんでしたね。まあ、多分今後もそうだろう。安武が来ても番長が来ても、はい、逆にそのなんかもしこのラジオ聞かれているすごいこのマイノリティな少数派の皆様、熱狂的な、いや、そうね、いや、やったらベタにやってみたいよね。ラジオみたいな、はい、そうそう、やってきました今週もみたいな。まあお便りじゃないですけど、ね、なんかこんな話してほしいとかもしあれば、スズキングのなんとかですって言って、はい、今日のリスナーからのリクエストはとかお問い合わせはみたいなやって、ベタなラジオ番組風なのやったら面白いかもね。そうそう、電話つないでみてみたいな、まあ、今まだYouTube の動画で音声だけ流してる状態ですけど、これがもしある程度シリーズ化できるようだったらですね、例えばApple の Apple Podcast だったりとか、まあ、Spotify とかそういった他のですねメディアとかにも出していきたいなと思ってます。いや、けどでもそう、俺と鈴木揃うとこれずっと喋り続けれるから終わり際が難しいよね。今日も車の中で3時間ずっと喋ってた。てか本当は車の中で早めに気づくべきだったんだよ。1時間半で着くのにこんなにかかってるからおかしいってことに。ずっと下道でバカみたいに混んでる道ばっか行ったけど、そうそう、渋滞してるねって言いながらなんか全然打開策を見出さないっていう。だからグッサンにも遅刻して怒られるっていう、この、はい、まあ、グッサン優しいから大きな器で許してくれましたけど、はい、多分このラジオの動画、ラジオの、この
音声がですね、うん、出る頃にはあのおそらくこのニュースタイルさんに伺った動画出てると思うんですけど、めちゃくちゃ面白かった俺は個人的に。やっぱりでしかもですね、このインテリア以外にもヴィンテージフリークっていうこともあってですね、アパレルとかも結構置いてあったりとかして、そうオリジナルのグッズもあるし、やっぱあのリーバイスデニムジージャン大好き、はい、グッズさんだからやっぱ詳しいんですよ。あ、鈴木も2本目行きましたよこれ、はい、寒いから無理だって言ってたのに2本目突入するというこの、はいはい、私はハイボール2杯目はハイボールです。ハイボールです、はい、これハイボールって知ってた？このサントリーのハイボールって実は氷を入れたグラスに入れて飲むと美味しいのでそうやって飲んでくださいってちゃんと書いてあるの、はい、あカンカンにカンカンに書いてあるというだけ、グラスに氷を詰めてそれを注ぎながら飲んでくださいって書いてあると。そうよ、はい、だから本来はこれ何焼酎を気で飲んでるみたいないやそれは言い過ぎやけど比率的に、ただ本当に美味しく飲むなら氷を詰めたグラスに注いで飲んでくださいってちゃんと書いてあるの。あそうなんですね。俺一時期ハイボールめっちゃハマったから、はい、家飲みのハイボール、はい、ちゃんとサントリー各の瓶を買ってグラス買って氷買ってで肝はやっぱり炭酸なんですよ。ハイボールって、はい、やっぱ炭酸命なんで、はい、たまに安い居酒屋とかチェーン店行くともう気の抜けたような炭酸じゃないような炭酸で割ったハイボールってクソまずいじゃないですか、はい、やっぱだから190ミリの缶があるんですよ。ちっちゃいこれがちょうど1杯分なんですよ。あなるほど。もうじゃあその都度フレッシュなのを開けて、この時期に自分が作ってたハイボールはもうそこそいじょそこらの居酒屋に負けてないレベルのハイクオリティの各ハイボールはい、はい、もう350円は絶対取っていいぐらいの、だってほら贅沢よ飲み切りのサイズの缶ってやっぱ、はい、あのペットボトルのに比べたら高いしね、うん、コストもかかってるんだけど、はい、それぐらい美味しいな。なるほど。そうごめんまた話そらしてしまったあけどそれで思い出した。いや忘れたいやけど今ほら中村家を買うで新居にもう来年の春ぐらいには引っ越せてそこで新居始まるんですけど、はい、その言ったじゃん俺の夢が一つあって、はいはい、家で今缶ビール飲んでハイボール、まあ、ハイボールとかレモンサワーの缶飲んでるけど、はい、家で瓶ビールを飲むこの贅沢さっていう夢があって、ほうなんか居酒屋行って最近もう生じゃなくて瓶ビールをなんか頼むようになってしまって、はい、もうチビチビついで飲むとなんか生ビール一杯飲むスピードに比べると遅いし満足感も高いみたいな。ただ家で飲むってなったら皆さんもそうでしょうけど家で瓶ビールって結構贅沢じゃないですか、はい、高いし、はい、まあ何よりそのなんだろう処理がめんどくさいじゃないですか、うん、捨てれるわけじゃないし、まあ、捨てれるけどなんか、まあ、重たいし場所も取るし、そうそうそう、コンビニで瓶ビール買って袋に入れて持って帰るかっていうのは想像つかないでしょだからやっぱサザエさんスタイルを目指してて今サブちゃんすぐやが家に持ってきてくれて三河屋さんが三河屋さんが来て週末入れ替えてくれるみたいな、この瓶ビール晩酌瓶ビールスタイルってめちゃくちゃ俺の中でロマン、男のロマンっていうか中村のロマン、はい、でまあまあもちろんお金さえ出せばできることだからし、実際にその100万何百万の買い物するよりも達成できることなんだけど、なんかすごいプチ贅沢。いいですねこの瓶ビールのサブスクリプションというか、そうそう、いやマジで定期購入瓶みたいな、そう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 。で今の新居で、まあ新居の近くの公園で今鈴木と飲んでるんですけど、はい、その近くに酒屋さんがあるやん、そこにあるんだよ。 あ、はいはいはい、そうあるけんそこの酒屋さんにお願いしたいなと思って、月どれぐらいになるんだろうなと。じゃあもうビールケースドサッとみたいな、そうそうそう、なんかすごくない、はい、それって毎週末ぐらいに、はい、まあ、でもしてさ入れ替えてくれるとなんかこういいじゃん。確かにそのそれこそサザエさんのあのスタイルってそれこそなんだ昭和の何年ぐらいの話ですよ ね、まあ、あれがだから当時のデフォルトだったっていうことですよね。そうあれすごいよね、うん、俺だけそのガキの頃ずっと見てた時って、はい、あの家族構成をいまいち理解できてなかった俺はサザエさんの息子がカツオだと思ってで、ワカメちゃん、タラちゃん、俺はサザエさんの子供と思ってた、ずっと、はいはいはい、そう思ってなかった。あの確か国語の教科書かなんかでありましたもんね、あのちびまる子ちゃんちと、野原しんのすけのクレヨンしんちゃんの家と、うん、サザエさんの家が何家族って、まあ、各家族とかあるんですけど、うんうん、まあ、それの比較っていうのが確かあった気がします。だからまあもちろんみんなは百も承知だったんでしょうけど、波平の波平って言ったらなんかあれ、波平さんの息子だよねカツオは。そうです。そう俺は波平さんはおじいちゃんってずっと思ってた、あの風貌だからやっぱあのちょびひげのねえあれお父さんって思うじゃん、あれおじいちゃんじゃないってなる、ね、まあ、まあだから実際そのタラちゃんから見たらおじいちゃんなんですけど、いやいやだから俺はもう3兄弟、はい、3人兄弟でマスオさん、ワカメ、あワカメサザエさんがお父さんお母さんで、はい、おじいちゃんおばあちゃんが波平さん船さん、うん、
ていう思ってた、うん、まあ、だからそれだけそのサザエさんが早くに結婚して出産をしたっていうことですよね。何歳で結婚したの？まあ、プラスその長男、うん、次女が、まあ、年齢が少し離れていたっていうことなんで、いやだからあれって不思議だなと思って、え、まさかサザエさんとカツオが兄弟みたいなそこの開きすごくない、ね、姉さん、わかめちゃんとタラちゃんはわかるけど、はい、え、何今の、いやいやちょっと今モノマネしたろ、いやいや、サザエさんもう久しく見てないんで、これが何今のモノマネ、ちょっとカツオのカツオの姉さん言ってみたもう一回やってみるじゃん、いやまあそれはいいです、はい、でもおそらくですよ、うん、あのきっと多分波平さん船さんの年齢ってその設定の年齢ですよ、うん、今の現代人の人たちの年齢と比較すると、うん、多分見た目のルックス違うと思う、ね、違う、だってあんなにどう考えてもじいちゃんばあちゃんだ、あれお父さんお母さんじゃねえ、え、だから下手したら、え、いくつだ、多分50代でしょ、うん、うん、誰が、ね、波平さん、誰が、波平さんが、波平さん、下手したらっていうか、まあ、その多分まあ50前半とかまさかのリスナーが一人います猫がちょろんと来て、野良猫ちゃんが俺らの話を聞くかのように近くに佇んでくれてるリスナー一人いますよ、はい、猫ちゃん、はい、いやそう、俺思ったマジで、うん、俺どう見てもじいちゃんばあちゃんだろうと、お父さんお母さんがサザエさんマスオさんだろうとか思ったけど、はい、びっくりだよねあれ、まあそうですね何そのまとめ方いやまあまあなかなかこうね、今の現代のやっぱ家族のあり方っていうのはなかなか珍しい、ないない、あほら2人目のリスナーじゃん、はい、3人目猫が3匹集まってきためっちゃ猫がいて、はい、すごいよね、いやないよなかなか今あのスタイルは、うん、けど憧れるけどね、ああいう平屋、佐々木さんちって平屋、そうでもなんかすごいあそこってなんか間取りでいうとめちゃめちゃ広いらしいですよ、あそうなんや、はい、あの実はお金持ちなの、そう、サザエさん間取りとかで検索してみてください、ちゃんとあるんだ、そうなんか確か結構あの一つの部屋の大きさがすごい大きかったという気がします、何平米あるトータル、ちょっと分かんないです、めっちゃ今猫の声拾ってますね、うん、いやだってリスナーだからちゃんと言ってくる何平米に答えてくれたのにゃお平米って、にゃお平米はい出た、 YouTube でもある、はい、あのこうやって俺が悪ふざけしたら塩対応してはいということでって言ってぶった切る、はい、ひどい、はい、そう、まあ、あの悪意はないけどあれなんですか、え、まあそのあれだ、そのあれですよ、三河屋さんの話でからさ、いや違うよ、そう三河屋さんの話じゃなくて、うん、お酒何飲むっていう話から、そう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 や、俺はだから今はビール行ってハイボール派、はい、これねだからね昔はやっぱ焼酎派やって、はいはい、昔はほら焼酎飲むと安く飲めるからみたいな、もう焼酎飲む人間集まったらキープ入れようよ、午後入れようよみたいな、ああいうのがなくなってきたよね、はい、あでも確かにあれ何なんでしょうね、その自分の年齢のあれなのかなって思ったけど、うん、結構あの昔は本当安く飲むイコール、それこそ学生時代とかですね、うん、学生時代とかはもう焼酎とかをよう飲んでましたけど、めっちゃ猫が声拾ってるこれ拾ってますね、めちゃめちゃ言ってくる、そんなことねえぞって言ってんの、はい、いやだからなんだろうな、ま、特にやっぱ九州なんで、うん、やっぱあの焼酎に馴染みが深い地域であるので、うん、ないよね最近なんかみんなで焼酎一本開けた、うん、昔よくその飲んだ本数のバロメーターとして、はい、いやー5号瓶3本開けたよみたいな、うん、一升瓶開けちゃったよみたいな感じがそのめっちゃリスナー答えるじゃんそれ、ニヤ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 これどうしたあるよね、最近焼酎離れがひどいのかな、あどうなんだろう、どうなんでしょうね、まあ、もしかしたら結構あの全国的にもやっぱ焼酎の消費量っていうのは減ってるのかもしれないですね、けど最近そのハイボールの勢いに乗っかって、うん、乗っかってなのかどうしても便乗しているのか分かんないけど、はい、あるよね、黒霧ボールみたいな、はい、そのイーチコボールみたいな、なんかその焼酎を炭酸で割ってみようみたいな、はい、居酒屋さんでもあるよ多分、はいはい、ああいうのがなんかその忘年会とか大きな宴会の時に瓶ビールをこうついで回るとか焼酎一本入れたら俺作りますよみたいなああいうなんだろう上下というか先輩後輩の関係、ああいうのがやっぱ今若い子には億劫なんかな、まあでもやっぱあの飲み会とかもなんかなかなか若い子はそうそう行かないとかっていうのもありますし、そうね、そういうね、ノミニケーションみたいな言葉がちょっと前あって、あんなもう死語なんだろうなあんなもう俺とかお酒好きだから飲み行こうぜって気軽に言うだけで、うわマジしんどみたいな中村と一緒にしんどみたいな、会社の人とは飲みませんみたいな、そういうのあるけどね、悲しいよね、この世代としてはやっぱりそういうのは好きなんで、
まあ、鈴木も好きだから鈴木と飲む機会はまだ多い方だけど、はい、ああいう時にねやっぱ焼酎作りますよとか、はい、ビンビールを一本入れて継ぎますよみたいな、なんかねそうやっぱこう40-50を迎えるにあたってそういうビンビールとか焼酎とかそういうのに落ち着きを覚え始めるんだろうな、あなんだろうな、こうビンビールをこう継いで自分で飲むっていうことに対してすげえなんかこう満足感がある、はい、なんでだろうあれちなみにその日本のビールメーカー各社ありますけど、俺はキリンが大好きだ、キリン、うん、スーパー、おいそれは朝日だぞって、ラガー、ラガー一番絞り、いや一番絞りだ、一番絞り、うん、ただやっぱね最近はこれ話し出すとあれだけど、やっぱ、はい、アニサンポの影響か赤星札幌みたいなのがあって、はいはい、あれをたまにお店で出されると、はい、やっぱ あれ思い出して、あ兄貴みたいな感じでちょっと気分を味わえてしまう、はい、あけどそうね、この話したらまた長くなるかもしれないけど、もともとね、はい、鈴木と YouTube 始めてる時に目標1万人フォロワーと兄さんぽに来てもらおうワイパーにみたいな言いよってね、これが目標だったんだね、はい、そうですね、ただ残念なことにね今年最終回を迎えてしまいまして、はい、まあ、形を変えて兄チューブと大坪さんの何だったあれツボウォーク、ツボウォークって合ってるんですけどね、はい、まあ、みんな知ってるでしょうけど YouTube を見てるからには、はい、かつうちのチャンネルを見てて知らない人はいないでしょう、はい、ね、アイコンが圧倒的なまあちょっとうちもあのお店の YouTube としてやってるんで、なんかいろいろなんか言っていいこと悪いことっていうか、あの これは大丈夫ですか、もうその兄さんぽさんの話はしちゃっても大丈夫、いいやろ別に、兄さんぽさんはだってお店やってるわけじゃないしさ、あ、まあ、結構だからあのおそらくあのうちの YouTube 見てる方って結構ファッション系の YouTube とか他たくさん見てる方多いと思うんですけど、だってこれまた割り込むけど俺、はい、ほらお店日曜日店番とかしたら、はい、やっぱ見てくれてる人って、あ YouTube 見てますよ中村さんでしょみたいなこと言われると、やっぱ あざますって背筋がビュンって伸びるんですけど、はいはい、そしたら大体聞くんですよ、だから、はい、YouTube を見ててうちのチャンネルを見てる人にお気に入りのチャンネル、はい、他のチャンネルってあるんですかって言ったら、大体まあもうほぼ 80% は兄さんぽは出てきてた、もちろんそうだと思う、はい、俺だってそうだもん、はい、っていう人たちがほとんどだから、うん、そう言って、俺は言ってたもん、はい、いつかここに来てほしいんですけどね、はい、みたいなこと言ってたけど終わっちゃったから、はい、残念だけど、まあでも確かにやっぱりこうバブアーとかそういうヨーロッパのミリタリーとかそういったのの火付け役っていう意味では、うん、やっぱそれにこう貢献した意味では計り知れないかもしれないですね。いやそうよ、だから今ミリタリーっていうカテゴリーが何だろうな、昔で言うと古着の中に埋もれてたワークミリタリーだったけど、はい、なんか今はもうミリタリーっていう一個のジャンルになってる気がする、あ、はい、古着に埋もれてないというか、はいはい、立派なカテゴリー、ミリタリー単体でやってきますよぐらいのカテゴリーになってる気がするな最近は。まあ、確かにその古着全般の中のミリタリーというよりかはもう本当実物ミリタリーっていうのが一個、そうそうそう、まあ、それは思いますね、ね、昔だったら古着の中のミリタリーもいいよねみたいな、はい、昔はやっぱリーバイス、アメカジ、ネルシャツみたいな感じだったけど、はい、今はやっぱミリタリーってそういう面でいいんだよね、多分トレンドも関係なくやっぱ物がいいから、はい、もちろん作業服として作られてて、それが過酷な状況での着用する洋服なので、もちろんパフォーマンスがいいですよね、うん、壊れづらいというかやわなものではないし、かつそのメーカーがこれを出そうとしたらうん万円するものが軍事産業というか国のね予算でやられてるから、うん、そんなに放出された時にお金がかかってないというのもあるんで、はいはい、まあ、これってすごいよなと思う、まあ、ワイパーの今の軸なんでミリタリーは、はい、何がいいってなるとやっぱそうっすよね、うん、まあ、でもここ数年のこのなんていうか、まあ古着ブームではありますけど、そこからのこのミリタリーっていうのが特に人気だと思うんですけど、これのきっかけって何なんでしょうね。けどなんかシンプルに考えてコスパがいいんじゃないかなと思う。あ、なるほど。なんか価格の割にはやっぱ物もいいし機能性ももちろんいいし、でさらにこだわりも感じられる、そして何より古くならない、古くならないっていうか、なんだろうな、年を追うごとにどんどん価値も上がっていくし、まあ、色褪せ、価値が色褪せないというか、そうそう、だから昔だからみんななんかデニム古いの高いよねみたいな、はい、はなんかこうめちゃくちゃ浸透したじゃないですか、はい、で同じようにミリタリー古いの高いよねみたいな時代になってくるのかなっていうような、なんか実感があるかな。
まあでも確かにそのヴィンテージデニムではないですけど、やっぱりまあ40年代から60年代ぐらいまでのものっていうのが、まあ比較的やっぱりこう貴重なものっていうふうにまあ結構言われてるような印象はしますね。だからお店に立っててよく聞くのは40代とか50代の人が来て、最近全然ミリタリーものとか興味なかったんですけど YouTube 見てミリタリー知ってしまったらもうそれに今どっぷりハマっちゃってみたいな、はいはい、だからそういう環境があるんじゃない。だってワイパーも近くにあって、はい、YouTube チャンネルでいろんな人いるじゃん、はい、もうケント君も言っていいかも、ケント君は OK でしょ、古着チャンネルケントです。古着チャンネルケントさんは、はい、実績やるんで、ね、もちろんそれはね、はい、一緒にネイティブジャパニーズのね、はい、ね、ケントさんタクトさん、うん、はい、もうもちろんありきでいろんな人がミリタリーを YouTube の動画で伝えてたりするから、はい、みんなに浸透してきてるっていうのもあるし、かつやっぱデザインもいいし物もいいし質もいいってなればそれは着るわな、はい、もうもはやそのアメカジの延長の米軍の服とかって言ってたものがもうミリタリーとしてっていうカテゴリーだと思う。なんか、まあ、特にやっぱユーロミリタリーとかの人気っていうのもありますし、そう最近で言うと確かにこれはもうやっぱ20年近くミリタリーに携わってる自分たちで言うと、やっぱミリタリーイコール米軍アメリカ軍って感じでずっとやってきてたけど、やっぱアメリカ軍のネタっていうのがもう尽きて尽きて値段が上がって上がって手が出ない、もうアメリカ軍のベース昔のものはヴィンテージっていうのが当たり前になってきちゃってるから、そういう面でもやっぱりユーロミリタリーはまだまだネタもあるし金額も手がつけやすいし探しやすいっていうのがあって、ユーロミリタリーのこの飛躍的なここ 2,3 年、うん、あるよね。すごいですよね、勢いがすごいと思う。けどなんか米軍の武骨さっていうのが俺らの世代のアメカジにはまって、はい、なんか次世代の今の若い子たちにはやっぱ米軍はちょっとあまりにも武骨すぎるけど、ユーロミリタリーだと手をつけやすいっていうか、デザインとかいろんなものが受けやすいんだろうな、はいはい、なんかやっぱちょっと上品じゃん、まあ、米軍には失礼かもしれないけど、はい、なんか上品でおしゃれ、はい、やっぱイタリア軍、はい、フランス軍、イギリス軍っていうのはやっぱなんかお国柄なのかな、なんかちょっとあるやろ、でもそれって結構やっぱまあ、それこそおそらく今から15、6年ぐらい前ですかね、うん、その時とかもやっぱ古着ブームがあって、うん、で大体のお店がやっぱこう US 古着ばっかりだったと思うんですけど、 まあ、その中でたまに EU 古着とかって呼ばれてたようなヨーロッパものを扱ってるとことかがあって、そこってなんか結構アイテムのセレクトが結構なんか、まあ、確かにさっき言われたように上品なアイテムが多かったりとか、なんか綺麗めな加工とかがやっぱ多かったんですよ、ね、そうね、だからあ、そうだ、分かりやすく言えばガチ古着屋には、昔でいうガチ古着屋には米軍のものがバッてはまったけど、新品を扱ってるセレクトショップに置くミリタリーなら米軍じゃなくてユーロミリタリー、あー、まあ、それはあるかもしれない、これ分かりやすく、はい、まあ、なんかそのちょっとデザイナーとの親和性の高さというか、そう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 、うん、M65 カーゴパンツは置けないけど47カーゴパンツは置けますよねみたいなセレクトショップで言うと、はいはい、こんなんあるじゃん絶対、あ、まあ、それはすごい分かります、ね、分かりやすいやろ、はい、そうだよ、だからだ、そうなんですよ、なんかどっか上品なんだろうな、うん、やっぱお国柄、はい、そうだね、うん、まあ、やっぱりその、ね、フランスイタリアとやっぱそのコレクションというかそのデザイナーズとかのそういった洋服の背景っていうのがやっぱあるので、うん、まあ、やっぱりそういったところで作られた軍物っていうのもどこかしらそういったモードなテイストっていうのがやっぱ入ってるのかもしれないですね、うん、いやだからすごいよね、うん、言ってしまえばもう最強の作業着だもんな、はい、面白いよね、うん、また猫が集まってきた、あ、ほらまた黒猫ちゃんが、黒猫ちゃん、はいその便利ね、そのいいよね、鈴木のやっぱその便利な言葉は、はい、はい、ということで、はい、いいよね、コントロールできる、ね、ね、それを言われると俺もはい、もうこれ以上は喋れないよってことなんだろうなと思ってし黙ってしまうっていう、このやっぱ回し役、まあ、どうですか、まあ、こんな感じで、今で、あ、もうでももう1時間近く会話してますよ、54分喋ってるじゃん、うん、意外に持つもんですね、いや持つやろ、だって俺らだから今日1日で言うと、昨日に佐賀のニュースタイルグッサンのとこに行く間に3時間ずっと車の中で喋ってるで、グッサンのところでもう、まあ、グッサンのところではほぼグッサンとしか喋ってないけど、で帰りの1時間鈴木と喋ってろ、寝ることなくずっと、はい、で4時間喋って、これで今日1日5時間続きとトークしてる1日5時間人と喋り続けれますかって考えたらすごいよねこれ、
まあ、話題は尽きませんね。話題尽きません。そうですね。そうそうそう。いや今年一番鈴木と会話したな、誰と会話しましたかって言ったらもうね、鈴木が一番になってしまうもんな。じゃあ嫁さんの次に会話したのは私。いや嫁よりも下手したら会話してる。最近の忙しいこの時期で言うと。っていうのも鈴木とはあのこれすっげえ会社の話やけどね、はい、毎週火曜日と金曜日に掃除っていうのが、ね、はいはい、全員でオフィスをきれいにしましょうっていう時間がちゃんと20分あってね、はい、そこで鈴木と俺は同じトイレを6階の俺の事務所のトイレを2人で掃除するんですけど、はい、そこで20分話をするしながら掃除をしてるからね、はい、毎週なんか2回ミーティングしてるみたいな感じでいろんなすり合わせをする、はい、会社のことなり YouTube のことなりいろんなことを話してるから、本当によう鈴木とは今年喋ったわ、うん、そう普段結構 あれですね、あの席が離れてるからなかなか一緒に話すことが少ないんですけど、まあけどその週2回とこうやって YouTube の撮影の時とかね、うん、いろいろね、はい、あるからよう喋る、まあけど何よりですけどね、はい、あのオールナ、あいやまたオーディエンスが今のは応援かなオールナイトニッポンとかこんな感じでずっと朝まで喋るんかな、まあ、その実際これもう見よう見まねラジオなんでちょっと勝手が分かんないんですけど、だってこれ1時間でしょ、はい、あのオールナイトニッポンって何時間喋り続ける、うん、あれ何時間なんだオールナイトって言いながら、ごめんなさいあんま聞いたことがないです、あいや俺も聞いたことないけど有名やなんかラジオでまあまあそうですね、夜中にやってるってイメージ、チャランチャンチャンチャララン、チャンチャチャンって始まって、はい、ないないとかいろんな人たちがやってるみたいなね、はい、うん、ああいうのってこんな感じなんだ、うん、そうですね、まあ、ラジオって構えるとちょっとあれだけど、こうやって喋るといくらでも喋ることあるからな。どうですか、まあ、正直ちょっと今回もお試し版みたいな感じになっちゃいましたけどこのラジオ、まあ、どうなんだろう、これはちょっと完全に今回自分の場合は今日のドライブのトークの延長線で話しちゃってるんであれですけど、はい、まあ、これが楽しいと思える人がいるならやり続け、この1時間足らずなこの尺の、いや1時間足らずって結構長いでしょ1時間喋り続けるってそうそうないよなかなか。でも僕結構普段聞いてるラジオとか結構2時間3時間とか、ああいやまあけど、まあこのままストップかからなければ俺は多分ずっと喋ってると思う何かしら、まあじゃあそれはちょっとさすがに寒いのでここら辺で今回はちょっと切り上げようかな、今回切り上げるんですよね、はい、やめろっていうことですよ、まあ、そういうこと、もちろんもちろん、はい、いやまあ元々も今回のスタートももう寒い気にやめとこうかなっていう話に上がったんやけどね、はい、やっぱうちの鈴キングがどうしても今日は、そう動画プラスレディオも聞きたいっつって、あやりたいっつってね、そうそう、いやだからちょっと取れ高的にこれここのこのまま帰るわけにはいかんなって思ってちょっと申し訳ないんですけどもう公演でやりましょうっつってテレビ局かって取れ高って何やってなる十分あったっしょって動画では、いやいやそう動画もやりつつもう一本の方もこなさないとちょっと今日、いやそうね、いやだけどちょっと一個ずつ掘り下げたいな、やっぱ最近ちょっと、あこれいいかもね、うちのボスうちのボスの話していいかな怒られるかな、はいはい、最近 G ジャン熱がちょっと芽生え始めた、やっぱ番長とねボスとグッサンとか、はい、いろんなデニム好きが周りにいるんで、はい、今までデニムの G ジャンは自分は無理かなと思ってたけど、最近あいけるんじゃないっていうちょっと考え始めて、いろいろ番長にも相談して、はい、ボスにも相談して、はい、今日グッサンにも相談して、はい、いろいろ言ったんで、次回自分が出る時があったらちょっとデニムの話してみたいな、それは多分俺は全然ズブの素人なんで、むしろ知ってる人の意見とか鈴木とか番長とかボスとかグッさんとかの話をまとめた上で、もしくはこれはできないのか、あのリスナー参加型はライブじゃないからね、そういうのができたらいいけどね、うん、そうですね、まあ、あのちょっと普段あの YouTube の方に出ているメンバーとかですね、まあ、例えば、まあ、一番まあ、身近なところで言ったらこう LL 氏とかに、まあ第2回のゲストとしてちょっとあのデニムのことを一緒に熱く語ってもらいたいな、もう番長はこれ今回の俺らみたいに休みの日だったらハイボール大好きだからハイボール飲みながらデニムのこと語り出したらもう止まんないよ多分、いやそのでも酔っ払ってもなんか収拾つかなくなりそうなぐらい、ね、丸の一流あれぐらいな、それぐらいなこうなんか多分あの熱量というか語りたいようなあのパッション、あの情熱っていうのはすごいやっぱあると思うので、いや本当ですね、だからこれってこれラジオだから生配信じゃないよね、いつでも聞けるんやろ、うん、はい、ってことはそうね、アメカジ好き、ミリタリー好き、洋服好き、まあもしくはなんだろうな、何でもいいか、同世代だったりとか何かしらちょっと共感を覚えてもらえる人は
ドライブの時とか家で暇な時とか何か手が空いた時にちょっと聞きながら、はい、もしくは仕事しながらでできる人が環境があるならぜひ聞いてほしいな、はい、そうですね、めちゃくちゃ自由だもんねなんだ台本ないから今日今回何の話したってなったらサザエさんの話したりジージャンの話したりお酒の話したりコロナの話もしたりとかその大きなスケールの話もしたりとかいろいろして仕事のモチベーションとか好きなことを仕事にしてるとかいろんなことを話してる、はい、すごいね。いやまあ、あのやってる側としてはあの気楽ですよね、こう好きなことが話せるっていう、まあ、まあいつもトイレの掃除しながら話してることが今日今回は3本ぐらいまとまったみたいな、まあ、トイレの時はもうちょっとね会社の内部事情の話もしてるから、はい、ここでは言えないこともあるかもしれないけど、ほぼほぼいつも通りですもんねこれマジで。まあこんなあの需要があるかどうかちょっと分かんないですけどね、あのこのラジオここまで聞いてくださった方ぜひなんか感想だったりとか、いやこれ50分最初から最後まで聞いた人が何言うか分かんないけど、もしいるならまずはありがとうございます。いや本当いや こんなねこうざれごとにこう付き合っていただきたいですよ、ね、いやマジでびっくりするぐらい真っ暗な公園の寒い中2人で縮こまって、はい、猫に囲まれながら鼻すすりながら、そう猫に囲まれながら、はい、本当に猫が3匹4匹いますから、はい、うちの会社猫好きな人多いからな、はい、こういうのもいいかもね、あなたは猫派ですか犬派ですか、あなるほど、まあ、そんなん両方とも好きだろうっていう話かもしれないし好き嫌いないだろうっていうのあるかもしれないけど、はい、何でもいいんで、はい、リクエストもらえるとね、そうなんかまあ次の何かテーマというかそういうのでの目安にもなるんで、ね、ちょっと今回これについて話してくださいよっていうのがあれば、はい、そのリクエスト中村がもし得意とか好きなもしくは興味ある話だったらいくらでもできますんで、はい、リクエストください、はい、コメントどしどしお待ちしております、ね、じゃあ今日はもうここら辺にしとくか、そうですね、Okay、まあちょっと寒くなったんでじゃあそろそろ移動しましょうか、はい、はい、じゃあ今日は一日ドライブしてニュースタイル行っていっぱいいいもの見れて最後にラジオの収録を寒い公園で2人で1時間以上して終わったという一日の休日でした、はい、素晴らしいホリデーでしたね、そうですね、うん、こうまあ僕たちはもうフルマックス仕事したって感じなんですけど、ね、おい好きでやってるだろ、そう、まあ、まあ好きでやってるからですね、苦じゃないんですけど、うん、まあ、かなり充実した一日でしたね。俺はマイホームの、ね、あれがあったんで、あれですけどもちろん、まあ、そのプライベートもネタにするっていうストイックさはすごい見慣れたいですね。それ別にネタで面白いだろうなと思って、はい、いやこれもう最後にじゃああとちょっとだけ話して、今回自分が家をフルリノベーションしようと思ったんで、はい、動画なり何なり探したけどやっぱあんまりいい情報が落ちてなくて、やっぱ業者さんがやったちょっと広告じみたものが多いから実際にやった人たちの情報が落ちてなかったんで、あ今回こんだけまあちょっとはやっぱこう見えてもアパレルにずっと携わってるからいろいろ洋服以外にもこだわりがあるんでやってみようと思った時にこれをもし動画にできたら絶対面白いだろうなと思って、はい、今後多分役に立つんじゃないかなと思って、うん、誰かしらの役に立つっていうのは偉そうですけど参考になるんじゃないかなっていう、あ、はい、こういうやり方、あこういう風にしたらこうなるんだみたいな前例があればいいかなと思うし、はい、やっぱ何よりこうこんぐらいの年齢になるとですね、はい、人と人のつながりを大事にしてものづくりとか自分の環境を作れたらこれ以上幸せなことはないなと思うわけですよやっぱり、はい、ね、欲でもそうですけど、うんうんうん、型番調べて一番安いところで買うっていうのももちろん賢いやり方ですけど、はい、まあ、購入体験っていうか、そうね、店舗に行ってこの店員さんから買うからいいなみたいな時代が昔はあったじゃないですか、カリスマショップスタッフさんがいて仲良くなれることに喜びを感じれるみたいな、うん、はい、ああいう名残がやっぱ自分のこの体の中には残ってるんでしょうね、だからやっぱりどうしても今回はグッサンにとか知ってる人にとかなんかもちろん知ってるだけじゃなくてその人が頑張ってるからやってることがすごいリスペクトできるからみたいな意味合いも込めてなんですけどね、はい、だからワイパーで洋服を買ってる人も今までのワイパーだと顔も知らないなっていう人も YouTube を通じて、あ鈴木さんがいる、番長がいる、横木がいる、中村がいるみたいな感じでちょっとはちょっとこの一着買う重みが変わってくるんじゃないかなって俺どっか思ってて、全く知らない人から買ってるわけじゃない距離感は生まれてるんじゃないかなと思うよね、はい、こういうのって意外と大事だな、うん、ちょっと真面目な話したね最後これ最後の最後にね、はい、いやまあいい感じで締めれたんじゃないでしょうか、はい、2本飲んだけに喋れたんかな美味しいんだけどね、そうです、まあ、という感じで、こんな感じでですねむせましたけど、もう便利な言葉すぎてそのはいという感じでということで、はい、はいっていう、はい、めちゃくちゃいいねその言葉、はい、
はいということでめちゃくちゃ最強のジョーカーじゃないですか、はい、まあ、そんなぶった切れる。そうこんな感じで、まあ、このワイパーのメンバーのですね、ちょっとこのパーソナルな部分を見せつつも、こういった感じのフリースタイルなトークをですね今後も展開していきたいと思いますので、ぜひワイパーラジオ今後も、ぜひ、聞いていただければと思います。いえ、聞いてください、はい、お願いします、はい、ということで、また次回、不定期配信ですが次回をお楽しみに。それではまた皆さんお会いしましょう。バイバイ、さよならバイバイさよならバイバイ、カブトも。See you next time.